皆さん、バッテリー交換は行っていますか？バッテリーが寿命を迎えるとエンジンがかからなくなってしまったり、思わぬトラブルにつながることも。バッテリーは消耗品のため寿命が来たら交換が必要になります。バッテリーの寿命は2年から3年となります。しかし乗る頻度や環境によって異なるため、4つのポイントをご説明していきます。バッテリーの電圧が低くなってないか、ヘッドライトが通常より暗くなっていないか、パワーウィンドウの開閉が遅くなっていないか、バッテリー液の極端な減少、変色、変化がないか。この4つのポイントをご自身の車で確認してみてください。